先日、洗濯中に洗濯機が壊れてしまい、メーカーに点検をお願いしました。結果、買い替えを勧められたので、夫に相談したら、俺は使ってないから、壊れたのはお前のせい。買うなら自分で払え、と言われました。確かに洗濯機を、主に使っているのは私ですが、家族全員の洗濯をしているのに、それにこの洗濯機は、もう10年も使っているので、寿命だと思うんです。夫は、使った人が壊したから、責任を取るべきだ、という考え方ですが、私は、一緒にどうするか考えよう、という言葉を期待していたので、正直ショックでした。普段は優しい夫だけに、この反応にどう向き合えばいいか悩んでいます。